どうも皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。何持ってんの手に。これ今ツイキャスしてます。あ、ツイキャスしてるの、はい、あ、そういうことね。生中継を。生生な、でも生がいいんだよね、はい、あ、シャッピ君、はい、これ押し売りされて、押し売りされたんだよ、これこれ見て、これ見て、これなんかさ、ほらよくわかんないけど、なんか車が綺麗になりますよみたいな FW1 なんか絶対これアメリカのでね、なんかわかんないけど、はい、これをね押し売りされたの。なんか押し売りされてさ、これまだなんかつけるからっていうからさ、これあれあれどうやって使うのこれ。あ、出ます。え？っていうことで、あのこういうものを売りつけられたんで、ちょっと試してみたいと思います。そうですね。どんなもんなのか、ちょっと騙されてやったぞ。まあ騙されて買ったけどもね、まあどんなもんなのかなっていうのね、あのバリアスコートよりすごいのかっていうのをちょっと実験。まあこれの営業マンはバリアスコートよりすごいって、まあそれ言うわね普通に。 ね、うちのがすごいとか絶対に決まってるから、試します。これが今の現状です。まあ洗ってあるからそんな汚くはないんだけども、一応ダストついてるんでね、こんな感じ、こんな感じ。さあこれがどう変わるか。ではじゃあ拭いていきましょう、久美くん。はい。どうやってやんの、シューってやんの。うわ、冷た。なんで俺の方にプシュー出てきたこれ。いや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 、そういうことか。うわ、冷て。最悪。どうこれね、たまらんの。ベタベタ。うわうわうわ、これはクレームだわ。クレーム。あ、こんだけかけちゃかん。あ、こんだけやったらあれか、これでも1個拭けるね。こんなもんなの。汚れはそれダストがついとるでこんなあるけどさ、どう、なんか変わってる。あーでも輝きが変わった。変わったっちゃ変わったよ。変わったっちゃ変わったよね。なんか変わったっちゃ変わった。え、よく伸ばしてください。よく伸ばしてきた。伸びる伸びる、ストップ。伸びる伸びる、そう、なんだっけ。ストレッチ、あのストレッチマン。ストレッチマン、ストレッチマン。え、どうなの、変わってんのこれ。変わってると思いたい。2200円も払って買ったのか。でもほら水垢取れる、すげえ取れる、取れる取れる、すげえ、あ、すげえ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 。俺これ取れんかったな、この水垢。いや分かんない、取れてんのか、ぼやけてんのか分かんないけど、取れてる感じしないほら。え、気のせい。いや、取れてます。あ、取れてるよねこれ。あ、綺麗になってるね。出ますね。あ、これいいや、これいいやん、すごいやんこれ。ほら取れてるよ、取れてるよこれ。お、おっと、これは意外と当たりか。これ当たりじゃねえこれ、ほらすんげえ綺麗になる。すごいっすね。これね、いろいろ試したんだよ、取れんかったんだよこれ。バリアスコート、バリアスコートあれコーティングで、あ、これ汚れ取るって言ったらね。ちょっとさ見て、ちょっとちょっとここ、ここ見て、ここわかる、ここ、このこれ水垢なんで、これこれ、これなんかわからんかな、この水垢なんかね、綺麗になってんだよこれ、確かに。出ますね。ほらほらほら、なるよね。お、お、どうなのこれは。ちょっと当たりっすね、これ当たりじゃねえの、どうなの。なんかよくわからんけど、なんかそう思いたいだけかもしんないし。なんて言ってますか、ローローって言ったの。そう、ロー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 ライダーって。なんか拭きにくいな、このホイールも嫌になってきた、なんか。ボディどうなの、これ。なんか本当になんかこうやっていってね。え、で飛んだ今。え、全然これさ、ほらなんかダメだよこれ、ボディはダメ。うー、傷入ってて。ボディはダメっすね。
いや、ボディダメというか、俺のやり方がダメなのかも。え、どうなのこれ、ムラになる。あの人やっていってたもん、ボディに。え、何これ、どうなの、どうなのこれ、え、どうなんですか、どうなのこれ。これはバリアスコートの方がいいよ、ボディは。ボディはバリアスコートで、ボディは絶対バリアスコートの方がいい。これダメ、これ、これダメ、全然ダメ、全然ダメ。早速やってみます。これダメ、ほら全然ダメ、ダメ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 、これなし、これあかんわ、ダメだってこれ、最悪なんか、全然ダメ。え、あんま変わらんくね。ピュッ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 してる。どうどうどう、なんかあんま分からんな。え、なんでなんで、なんかさっきなんかデモの時よく見えたんだけどな、やってみるとそうでもないな、なんか。騙されたっすね、これ。騙された騙された、そんなだって変わらんよ、もともとが綺麗だからか。どうどう、変わった変わった、分からんくね。分かんないっすね、分からんくね。メッキパーツもなんか全然こうやって、ほらほら、綺麗に綺麗に、わー来た。確かにホイールは綺麗になったけども、ボディに使うとなんか良くない。やっぱじゃあなんかこれ歌い文句が、洗わずに汚れが取れるって歌い文句だね。だけどいや、それはただ楽してるだけだよ。ちゃんと洗ってやっぱコーティングした方がいいんだよ。だってなんか汚い汚い、伸びる。あーでもなんかツヤ出ちゃ、出たって言ったら出たね。拭いた時に拭いた感じが悪い、なんかすごい、なんかやだな、気が引けるな。うわ、出た出た、ほらこのまた向き間違えてこう出てくるね、これ。どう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 、あと一吹なんかいいんだか悪いんだかよく分からん。まあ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 、こんなもんでしょう。よくありがちな、よくありがちなカー用品、そうです、ね、っていう感じです。でもホイールは綺麗になった、ほら綺麗、ね、ホイールはやっぱ綺麗になる。でも特に外車ってこうダストが多いからさ、これやっとくといいかも。ローでほらローの上につくでしょ、だって、はい、ローがいいのか悪いのかそれは分からんけどさ、あんま。確かにね、メッキのホイールにすごい使える、これいいんじゃない、ホイールに限り。ボディは、ボディはダメダメ。まあ買ってもいいと思うんですけど、ホイールに、なんかネットでも買えるみたいなんで、ホイール綺麗にした人は。まあでも俺ホイールいろいろ試したけど、これが一番いい気がする、ホイールに限り、限り。ボディとガラスはやりたくない。 OK？ じゃあこんな感じで今日はこの FW1 ワックスを紹介いたしました。はい、はい、バイバーイ。